Alrighty. Here we go. I don't remember where we're at because it's been like a week and a half. Not good. Can you turn it down, sweetie? I can hear it's picking up on the mic. Yeah. Cordelia. まだ上には黙っていろ。バレたら殺されるのは俺たちだ。ごめんなさい、お兄様。私がもっと…何を言う。お前の勇気には感服した。行くぞ、コーデリア。あれ。コーデリア。私は…残ります。なぜここに残る意味がどこにある。私も王家の女です。ここでエスフロストの内情を暴きます。そして必ず父上たちの仇を。総帥の妃になるというのか。はい。必ず助けに来る。絶対に無理はするな、コーデリア。アイサンドはウォルフォート領から軍を引いたか。どうして制圧しなかったんだろう。アイサンドはウォルフォート家を我々への牽制に使うつもりなのだろう。表向きの状況は変わらんが、ウォルフォートの背後にはアイサンドがいると考えるべきだ。やっぱりアイサンドは油断できない国ね。アブローラの報告では紫の爆発を起こす新兵器を使ったそうだし。うん。脅しにしか用いなかったところを見ると、おそらくまだ未完成なのだろうが、少々面倒なことになったな。私の失態です。敗北になれたくはないな、アブローラ。お前に期待するのは勝利だ。これ以上私を失望させるな。はい。タラース、ロラン王子の行方は。すまない兄さん、めぼしい情報はまだで。けど懸賞金を釣り上げて探させているんだ。じきに成果は出るはずさ。生きていれば厄介だ。I mean, obviously gonna come back to us at some point. S-
セレノア様、ロラン王子が戻られました。Easy, called it. なんだって、王子は無事か？はい、お元気です。ロラン様。セレノア、この地に再び立つことを許してくれるか？もちろんです。アンナ、このことは？はい、内密に進めました。この件はここにいる皆様しかご存じありません。よし、誰もここには近づけさせる。コーデリアがグスタドルフの妃になる。近く公表されるだろう。兄様がコーデリア殿下と結婚を？そう、グリンブルクの王位を得ようというのだ。グスタドルフの目的は王位三奪だった。だとすればドラガン殿の死は何のために？何をブツブツ言っておる、ベネディクト。コーデリアは覚悟を決めたようだ。だが俺は何としても阻止したい。そこで皆に頼みがある。エスフロストを倒す助けが欲しい。共に立ってくれ。どうした？申し上げにくいのですが、王子、領土こそ保っていますが、私たちには以前のような行動の自由はないのです。 Yeah, we're kind of stuck in the middle right now. エスフロストとハイサンドがウォルフォートを奪い合う格好となり、それで今はまず体制を立て直し、ハイサンドとの取引を果たさねばなりません。なるほど、領民のことを思えば当然だ。すまなかった、すぐにここを出る。俺がいてはいろいろと厄介の種になる。もう十分思い知った。待ってください。王子、こうなった以上、もはやノゼリアにあなたの居場所はありません。ならば私の策に乗りませんか？言ってくれるな。策とは何だ、モーセ？その手の指輪を捨てていただきたい。王家の証である指輪を？一体何のために？あなたに死んでいただくためです。 We're faking deaths now, okay. Nick?なぜ私を咎めないのですか？兄を脱走させたのに。妻になる女の些細な気の迷いくらい許してやりたいと思っただけだ。私はあなたを決して許しません。ロランが逃げ込む場所など一つしかない。だが今ウォルフォートを落とせば、ハイサンドが黙ってはおるまい。Big birds. よし、準備は整った。私がなす、必ずなす。ノゼリアを変えてみせる。
頭、こっちです。行き倒れか。確かに随分立派な身なりだな。親父、例の懸賞金の話覚えてるよな。はあ、俺もちょうど考えていたところだ。ひょっとするかもしれねえぞ。親父見ろ、こいつの指。王家の紋章のついた指輪。こいつは間違いねえ、ロラン王子だ。Sure, if that's all it takes, just make him vaguely like him. Research の結果、遺体は損傷が激しく判別も難しいが、王家の指輪は本物と分かった。今、この指輪を持つ者はコーデリア以外には一人しかいない。ロラン王子と見て間違いあるまい。あの、懸賞金の方は。Helen, why would you get the reward? タラース、渡せ。はい。気前のいい男は嫌いじゃないね。あっけない。グリンブルク王国の最後はこれですか。守るべきは友より我が身。ウォルフォートは賢明だよ。彼らが王子を手放した今、我らがウォルフォートを攻める理由はない。逃げては見たものの、助けてくれる者はいなかったか。Easy to fool. これで我らがウォルフォートにこだわる理由はなくなった。虚しいものです。あなたのお兄様、みんなに裏切られてかわいそうね。そのようなわけで、ウォルフォート家とは平和的に話がつきました。彼らの支援はお任せしますよ、ソルスレー殿。待て、貴公の領権を改めさせろ。ウォルフォート城を落としたのは貴公だ。なぜ奴らを支配しない。分かっておられるはずだ。我らが真に警戒すべきはエスフロスト公国。教皇は何よりエスフロストの真意を見極めたいとお考えです。それにはウォルフォートを自由にしておいた方が都合がいい。番犬としても使えるし、いざとなれば切り捨てることもできる。というわけだな。いかにも。力押しは愚者の戦い方ですからね。分かっておる。そうだ、ソルスレー殿。一つ教皇が心配されていましたよ。最近、潮の採取量に異常はないかと。異常などない。
ならよかった。若様、ハイサンドの七星人ソルスレイ殿から使い鳥が来ました。我らの苦境を知り、ぜひ物資や資金を送りたいと。ありがたい申し出だが、なぜ今の我々に手を差し伸べる？何か意図があるのでは？はい、残念ながら善意だけで動く者はハイサンドの七星人にはなれません。しかもソルスレイ殿は他国との交流にずっと冷ややかな態度をとっていた人物。この援助は我々に恩を売り、ウォルホート領に影響力を持つための布石と思われます。やはりそうか。しかし傷ついた民や兵を癒すには物と金がいる。エグスアム殿との取引も果たさねばなりません。探りを入れる好機でもあるかと。裏があるのはこちらも同じだな。ソルスレイ殿の申し出を受けよう。かしこまりました。対策は追って考えましょう。グリンブルク王子、ロラン、ボツ。その知らせは瞬く間に広まった。ロランの死をもって、グリンブルク王国の歴史はついえたかに見えた。だが数日後、エスフロスト公国とグリンブルク王国の連名で、ある宣言が発布される。王家の指輪を所持するグリンブルク王家最後の一人、女王コーデリアの即位。It's creepy looking. そしてコーデリアと Creepy. Creepy. Little sprite didn't do justice that creepy it is. グスタドルフの婚約である。コーデリア様がグスタドルフと婚約？どういうことだ？グスタドルフは侵略者だ。でもレグナ王が共同採掘を独り占めしようとしたのが悪いんでしょ？どっちでもいいよ。グリンブルク王国が続くならいいじゃないか。いいわけあるか！我々はあまりに多くの困難に直面しました。グリンブルク、エスフロスト、双方の甚大なる被害と犠牲。
そして皆さんが愛してくださった兄フラニとロランに深く哀悼の意を捧げます。この痛ましい出来事の発端である父レグナの処遇は承知の通りです。悲しみと怒りとそして過ちを我々はどう受け止めるべきでしょうか。エスフロストを許すな。グスタドルフの犬になり下がったか。罪を罪と認め前に進みましょう。寛大にもグスタドルフ総帥は我々に機会を与えてくださいました。このグリンブルクが自由を備えた正しい国に生まれ変わる機会を、私コーデリア・グリンブルクはグリンブルク王国を預かる女王としてエスフロスト公国の恩情と統治を受け入れ、総帥とともに和平のために身を尽くすと誓います。Figure out stuff. She's gonna try to kill him. He has to know this. 総帥、コーデリア女王ではグリンブルクを統治できないと思います。あ、オクスフォード。できなくていいのだ。彼女に民の不満と希望を集めることが目的だ。グリンブルクの民が迷っている隙をついて、この古き王国に我らが自由を広める。一度自由の味を知った者はもう以前の束縛には耐えられぬ。やがて彼女が世継ぎを産む頃には国も民も自然とエスフロストの帰化に収まるはずだ。それが政略ですか。戦よりもよほど非情ですね。飲酒だらけのくだらぬ国を変えてやるのだ。感謝されこそすれ恨まれる覚えはない。お父さん、お兄さん、yeah, girl's got a plan of some sort. 必ず敵は取ります。Good luck having a kid with her. She must stab you. Rightfully so. Loran Oji.王との演説についてお聞きになられました。 If he leaves this place, it's gonna be awfully familiar. ああ。許せません。コーデリア様にあのようなことを言わせるなど。言うだ、ヒュエット。しかし、王の実の父の死を歪められ、まるでグスタドルフが正義であるかのごとく。言うなと言っただろう。わめいてどうにかなるのか。コーデリアはたった一人で戦っている。一日でも早く救ってやりたい。申し訳ありません。憤りは皆同じです、ロラン様。いや、すまん。俺も取り乱した。だが思うだけではダメだ。行動を起こさなければ意味がない。おっしゃる通りです。今やロラン様の死は公のものになりました。これであなたも我々も自由に動くことができる。すべてはこれからです。みんな聞いてくれ。グリンブルクの王子ロランは死んだ。 Was it a fake name? 俺は滅亡した王国から落ち延びた名もなき一介の兵士Other games the Square Enix makes, let's give them a fake name. This game, no. Keeps the same name. 再び日の目を見られるその時まで。よろしく頼む。Ah. Mask on. それは、マクスウェル殿の。その仮面。アリシヒのマクスウェル様さながら。
ルホート家だけの秘密です。皆様よろしいですね。師匠、エスフロストを焼き払う力をどうかお貸しください。 Can you get Maxwell's abilities? Cause that'd be cool. Like a dragon thing.父上の容態はどうだ？ハイサンドが用意してくれた薬は？飲ませています。意識は戻りませんが、呼吸は随分穏やかになりました。そうか、苦しみが和らいだのは良かった。父上にこの状況を報告したかったが。セレノワ様、シモン様はきっとこうおっしゃいます。よくぞウォルホートを守ったと。しかし大変なのはこれからですな。エンデキの庇護下に置かれたままでは、いつ無理難題を突きつけられるか。お前の言う通りだ。ソルスレイ殿に善意などない。ベネディクト、お前が相手の立場だったらどうする？干からびるまで絞り上げ、そして頃合いを見て。だが、そうはさせん。当然だ。すでにアンナを動かしている。この家を守り、導く。それが先代から与えられた任務。I never say it, but Anna has the same name as Benedict. I'm assuming that's his daughter. 我らはシモン様に召し抱えられた日から、変わらぬ思いがございます。Our younger sister, but I'm assuming daughter. ウォルフォートのために命を投げ打つ覚悟です。必ずこの苦境を乗り越えましょう。ああ、二人とも。頼りにさせてもらう。なるほど。ノゼリア商会は非合法の塩取引があるのだな。ああ、この商売をしていれば嫌でも噂を耳にする。とてつもなく儲かるらしいけど、私にはそんな太い肝はないね。誰が手引きしている？それはちょっと。ただで教えろとは言わない。あった。こいつはどう？あくまで噂ですけどね。ハイサンドのソルスレエンデだよ。あんたも一枚かもってのかい？やめた方がいい。なぜだ？あった。それは別料金。どう？しろ。苦しいのは皆同じだ。順調かね。はっ、すでに予定していた以上の塩を作れました。す
素晴らしい。潮の記録、帳簿を見せてもらおう。はあ、こちらです。内容に問題があっては一大事だ。これは私が預かっておくぞ。は、水を楽にさせてやれ、ブッカー。 Wouldn't that ruin your salt?Aren't you literally just ruining the salt? Now you've just wasted all that salt that the blood's seeping into. Good スバローグ様、そのドラゴン様のご遺体が。ドラゴンズ father。戻ってきたか。すぐに行く。どうした？僭越ながらご覧にならない方がよろしいかと。なぜだ？野ざらしにされていたゆえ、すでに面影はなく。セレノア、少し話せますか？その私たちの婚約のことです。グリンブルク王国がエスフロストによって滅亡させられた今、この縁談に何の意味がありましょう？ Love? I don't like each other? Could get there? 兄は初めから計算していたのでしょう、このような日が来ることを。そうとも知らず、斧に与えられた重責と意気込み、マルフォートに来た。おかしいですね。いつだってそう。Get married, we can still do that. 思い通りにならない。私の人生は結局誰かの都合で動かされている。同じですよ、私も。自分の思い通りに行くことなどほとんどありません。でもあなたには帰る場所と家がある。仲間にも囲まれている。あなたもウォルフォートの一員です。帰るべき場所はここだ。セレノなどと偉そうに言っていますが、かくいう私も自分がこれからどうあるべきか考えているところなのです、フレデリカ。そうですね、自分がどうあるべきか。お二人とも
こちらにいらしたのですね。ベネディクト殿が探しておられましたよ。わかった。すぐに戻ると伝えてくれ。トルスレイ殿から届け物が。はい、食料や資材を中心に、さらには銀貨なども含めると相当な量。そんなに？エンデ家はハイサンドでも有数の富豪です。このくらいは造作もないでしょう。物資については民に等しく配布、備蓄も十分に回復しました。援助は助かったが、喜んでばかりはいられませんぞ。ああ、依存すれば脱却が難しくなる。何よりいずれ見返りを求められるはずだ。まさにそれがエンデ家の狙いでしょう。しかし、これが我らの選んだ道だ。はい、最善を尽くせば必ずや風向きは変わります。たった今、ソルスレイ殿から書状が届きました。早速来たな。どんな無理難題を言ってくるか。嫌な予感しかしないな。Oh god, decision choice making.Of decision making. Yosou stayed a tori, Mondai ga okotta. Mina no iken wo kikasete moraitai. Benedicto, tanomu. Hai. Sakihodo, Sorusrei dono kara irai ga todokimashita.とある積み荷をエスフロストへ運べと。積み荷？使用です。紹介を返さない非正規の。まさかそれは不正に加担せよということですか？エグスアム殿の言う通り、配信は事実だったようですな。誇り高きウォルフォードに汚れ仕事をやると？即刻突き返すべきだ。しかし、こうも考えられます。不正の証拠となりうるものを掴んだとも。もしや、ベネディクト殿はハイサンドに告発するおつもりで？我々にはそのような選択も取れるという意味です。え？賛成だ。不正を知った以上、告発すべき。それこそウォルフォートの姿。教皇の信頼を得ることにも。つながりますね。エグサーム殿を頼るのはどうでしょう。教皇への口利きをしてくださるのでは。あの方はソルスレイ殿の一連の動きに気づき、暴こうとされていたはず。皆様、お忘れですか。ソルスレイ殿は仮にもハイサンド七聖人の一人。人脈も根回しも彼の方が上でしょう。迂闊に動くのは危険だと思います。それに告発するには動かぬ証拠が必要だ。だがそんなものがどこにある。依頼された塩は確かに奴らが不正をしている証だ。しかしそれを知っているのは俺たちだけだ。正規に流通している塩と見分けなんてつかない。確実な証拠になるのか。告発に失敗すれば、ソルスレイ殿からの支援はもちろん、ハイサンドの信用も失うだろう。確証がないなら、ここはエスフロストに行くべきだ。そうですね。動かぬ証拠さえあればよいのですが。意見が割れることは承知の上だ。だが、決めなくてはならない。
塩の不正をハイサンドに告発するか、塩の不正に加担するか。Free was getting more proof. 信念の天秤を持て、これより採決を取る。するのは any evidence. 確かに。でしたら。その。しかし若、決めねばなりません。それでは、right. なるほど。That's a good one. I mean, it is defending it, but actually find proof. Hi. Tashikan.That one felt a little bit easier to convince people of. では、投票を始めよう。Also, either choice doesn't seem like a bad thing. ソルスレイ殿の塩の不正取引に加担するか否か、それぞれの信念を天秤に預けてくれ。お許しください。それでも私は
賛同します。同意しかねます。信念の天秤よ、我らの選んだ道を示せ。Eighth of difference.道は定められた。我らはソルスレイ殿の要請に従い、塩を運ぶためエスフロスト公国へ向かう。道は決した。我らはソルスレイ殿の要請に従い、塩を運ぶためエスフロスト公国へ向かう。道が決まったなら進むのみだ。すぐに立とう。そうですね。いかなる道だとしても全力を尽くせばきっと。アンナ、旅の準備。はソルスレイは支援と引き換えに塩の裏取引をウォルホート家に命じた。よるべき主家を失った今は受け入れるしかない。セレノアたちは屈辱を押し隠し、輸送の準備を進める。若、荷馬車の準備ができました。正体に見えるよう偽装も施しました。よし、皆を集めて出発しよう。ウォルフォート家ともあろう者が裏取引の片棒担ぎとは。御三家筆頭の栄光も今は昔か。私が女王だなんて、一体何をすればいいの？すべてはグスタドルフ閣下がお決めになる。あなたはただうなずくだけでいい。従順な妻としてですか？私には自由を認めないのね、エスフロストは。何をすればいいなどと他人に尋ねるようなものに自由は必要あるまい。自由とは、意志を実現させようとする者が自らの力でつかみ取る。私はそうしてきた。わかりました。ありがとう。あなたがどうするかはあなたの自由だ。あんなガキと婚姻を結ぶだなんて、統治のためとはいえお兄様の気が知れないわ。
僕は認めないぞ。なぜ兄さんはグリンブルクを僕に任せてくれないんだ。皆馬車に乗り込みました。いつでも出発できます。カイドウは使えない。厳しい旅になるな。やむを得ません。人目につかぬ新たな輸送路を確立する。それがソルスレイ殿からのお達しですから。皇帝の当たりはつけました。一般の人間が立ち入らない山岳と荒野の裏道です。聞き込みによると、獣や野党のねぐらという噂もありますが。天気も荒れそうですね。行こう。取引に遅れるわけにはいかない。雨の中、ウォルホート家一行は人目を避け、塩を積んだ馬車を北方山岳地帯の裏道へと走らせる。しかし雨は止むどころか強まる一方、不慣れな山道の中、これ以上の行軍は危険と判断した一行は雨をやり過ごす相談を始める。 And I don't trust that it's abandoned.人の気配はないようだな。廃墟か。ドラン様、本当にこれでいいのですか。偵察役が不満か。私はいいのです。でもグリンブルクの王子がなさるようなことでは、裏取引なんかのためにこんなにつぶぬれになって。今の俺は王子ではない。必要なら何だってやる。しかし、あまりにも。何かありましたか。いや、ただの廃墟だ。それより、ここから先は険しい山道が続くようだ。この辺りで休んで、雨をやり過ごしてはどうだ。賛成です。この天候で無理に進むのは危険でしょう。そうだな。念のため辺りを調べて休息しよう。Yeah? Okay, hold on.
am I config? House. セレノア、眠れないのですか？少し休まないと。いえ、私は大丈夫。フレデリカこそ眠ってください。雨の音。まだ降っているようですね。そうですね。でも明日はきっと晴れます。ええ、きっと。ずいぶん楽観的ですね。最悪の場合も想定した方がいいと思いますけど。そんな言い方はないだろう。若はフレデリカ様を励まそうとしたんだ。いや、ジーラの言う通りだ。雨が止まなければ迂回路を探そう。どちらでも同じでしょう。晴れようが迂回路を取ろうが、この道が行き着く先は泥沼。埃が汚れることに変わりはない。承知の上だ。だからこそソルスレイ殿の信用を得られる。信用を得た先は弱みを握られて陰陽に使われるだけかも。そうはさせん。向こうもそう思っているでしょうね。みんな起きろ。塩がなくなっているぞ。なんだと。賊です。荷馬車に積んだ塩を持ち去られました。気づかなかった。なんということだ。敵は相当な手だれです。私も油断しました。まだ遠くへは行っていないはずだ。賊を探そう。よけるよ。ああ、あなたたちはあの時の盗賊。おっと、こんな裏道を使うなんてどこの物好きかと思ったら、ウォルフォート家ご一行様とはね。荷を盗んだのはお前たちだな。返してもらおう。ああ、ここらは俺たちの縄張りだ。断りもなく忍び込んだことをそっちが詫びるのが先じゃねえか。黙れ、コソ殿が勝手なことをほざくな。裏道でコソコソ塩を運んでるやつが偉そうに。分かってるよ。奪われても表沙汰にできない品なんだろう。それに俺たちはコソ泥じゃねえ。だから堂々と塩はいただく。取り返せるもんならやってみな。
了解だよ。Individual healing, though. I mean, they both have healing, but he has magic. Fine.盗んだ塩は返してもらおう。嫌なこった。油断したてめえらが悪いのさ。よし、野郎ども、ついでにこいつらの身ぐるみも。 There's a bow, which is an issue. さあ、行こう。様のお通りだ。参ります。影に潜む。俺は負けん。この力を平和のために。行きます。 They work actually. That is a far reach. どうだ、私に任せときな。And one horse this way. オラビス様のお通りだ。I always put him in the wrong place. Mamori を固めましょう。
理想は叶えてこそです。それでは。Bring him right here, okay? Yeah, they turn it down. It's okay, baby. It's just a little laugh. It's just a little laugh. That's all. Atashi no deban da ne. Orabi-sama no otori da. Oshikire sou. Galaxy. Can do their old thing. That's fine, because she can go twice, so she can beat the shit out of you. Galaxy. Voruhotoke no toshi koshite. Look at her problem. Stomemas. Kore de dou da? Shōri e no itoguchi. Mamori o katamemashou.ありがたい。ダメ。ダメ。Archers, archers. ダメ。終わらせましょう。逃がさない。I'm gonna have another reach. Just for a minute.研究の賜物です。力を示しましょう。 Archers are more of a problem than anyone else so far. 力が湧くのを感じます。さあ行こう。終わりだ。私の出番だね。恨むんなら落ちぶれたって。今ならこいつで。聞いただろ。よっしゃ行くか。くそ。この槍を受けよ。この力を平和のために。終わらせましょう。First lady can heal me. Ah!
しみは。Oh wow, you have a lot of health. 忍びます。やったろうじゃない。しょぼくれてんのさ。それ誇りを胸に。勝利への糸口は公正に転じます。正しいと思える世のために。これで傷を。すまん。どこから攻めるか。はあ。参ります。日の威勢はどうした、若いの。言わせておけば。こいつ手応えあり。俺はこんなんから逃げない。耐えられるか。いただきます。手で行くかね。かく。今です。ウォルホート家の未来のために研究の成果。Best for her to stay here.
今こそ。天空の力を。皆さんのためにありがとう。希望への一歩です。月が落ちたか。山田邪魔だ。終わらせましょう。Almost kill you. Yeah. Back here. 意地を見せねば。はい。とどめ。行くぞ。ここだ。Ah, he is.こんなんから逃げない。こっちの出番だね。守りを固めましょう。こりゃ生かさないと。行きます。炎よ。私の番です。私の出番だね。熱いぜ。聞いただろ。月が落ちたか。Opposite of fine。わかった。I would have been the wrong place。参ります。行きますか。これで傷を。助かった。ウォルホートの名にかけて。あお。はあ。みんな導くために。参ります。耐えられるか。出番だな。それ逃さん。私に任せときな。おい、うん、若いもんにゃ負けないね。油断できません。最善の手を。
油断しましたね。行きます。しましょう。恐れよ。私のできることを。それって、この力を平和のために。まだいけます。狙いを定めて。さて行こうかい。厄介だね。終わらせましょう。炎よ。え？どうする。フレッシュ様ともあろうものが熱いぜ。ロラン様、参ります。仕事の時間です。苦しみは草。苦しみは負けられない。回復はお任せを。傷を癒して。すまない。勝つぞ。やっ、いって、この技ならば。おっと、行きます。こっちの出番だね。悪いね。痛い。聞いていたが、強えじゃねえか。これ以上やったら、こっちの命が危ねえ。ずらかるぞ。ウォルホートども、隠れ家を奪われた恨み、忘れないからね。勝手な奴らだ。本当に。そういえば、何の話をしてたんだっけ。
もういいでしょ、今夜は。そうだな。塩も取り返せたことだし、今は体を休めよう。明日は明日の風が吹く。そういう楽観も必要でしょうね。何か揉め事でもありましたか？いや、我々も休もう。はい、明日に備えて。盗賊たちを退けたウォルホート家一行は山岳を抜け、密かにエスフロスト公国の領内へと入った。取引の場所は間もなくのはずだが、霧がひどいな。待ち伏せには絶好の状況だな。アンナ、周囲の偵察を。遅かったようです。動くな。逆らえば容赦はしない。わかった、抵抗はしない。待て、その髪の色は。やはりフレデリカか。ということは、お前たちはウォルホート家か。なぜここに。 Why are you the one we're giving salt to? I'm giving salt to, I don't know. ソルスレイの要請に応じ、非合法の塩を運搬することになったウォルホート家。2を狙う賊に襲われる危機を乗り越え、エスフロストへと入国しようとするまさにその時、兵士たちに囲まれてしまう。彼らはエスフロスト国境を守る総統の門の主、スバローグの私兵であった。驚きました。塩の不正売買がおじさまの差し金だったなんて。こちらも同じだよ、フレデリカ。まさかウォルホート家が運び手を担うとは。生きるために必要なことを優先した結果です。苦渋を察するにあまりある。誰だって正しき道を歩きたいの。かくいうおじさまはどうなのですか。塩の不正は明らかな邪道ではありませんか。捉え方はいろいろとあるが、このスバローグ、官職で生涯を閉じるつもりはない。すべては来たるべき時に備えてのことだ。ところが、尋ねたいことが一つ。キコーラなら知っているのではないか。我が息子ドラガンを撃ったのが誰なのか。いいえ。そうか、グリンブルクの関係者が手にかけたと聞いたが。そんなはずありません。まるでその場で見ていたかのような口ぶりだな、フレデリカ。私たちは確かにドラガン殿の最後に居合わせました。なんだと。ではなぜ息子の仇を知らない。今一度問うぞ、ウォルホートの諸君。
息子を誰が殺した？あの日、新鉱山には我々の他にグリンブルクの者はおりませんでした。ドラガン殿を襲撃したのはエスフロストの兵だったのです。我々はドラガン殿と共に襲撃者たちを撃ちました。しかしドラガン殿は敵の生き残りがいた矢で。都合のいい弁明に聞こえるな。だが興味深い話でもある。お前たちの話が仮に本当だとするならば、グスタドルフは嘘をついている、そういうことになるのではないかね。夜も更けた。彼らを客間へと案内しろ。信じていただけるのですか？今日わしは誰とも会っていない。それが互いのためになると思わんか？ご案内します。どうぞこちらへ。随分と手荒い歓迎だと思ったが、そんな話をしていたのか。ご子息が殺されたとあれば、激高されるのも無理はないが。しかし、どうやってドラガン殿殺害の疑いを晴らすんですか？最悪の場合、我々は消されるかもしれませんよ。俺は、スバローグ殿はグスタドルフに範囲があると見た。互いに撃つべき敵が同じとなれば、協力できることもあろうな。その点は同感です。ですが説得材料に欠けています。私たちとおじさまが同調できると示すにはですか？いっそ私たちの秘密を明かしてみては？秘密？まさか。グスタドルフ憎しにおいて俺に勝る人間はいまい。俺の正体を明かせば信用を得られるかもしれん。スバローグリンブルクの王女を担げば、グスタドルフに反抗する大義を得ることができる。敵の敵は味方だとはよく言いますが、果たしてうまくいくか。秘密を漏らせばいつか破綻が訪れる、そういうものではありませんか？だがエスフロスト内部に通じる絶好の相手という考え方もできる。なるほど。皆の意見も確認しよう。スバローグ殿にロラン様の正体を明かすか否か。Wants revenge for us. Here's a boat. As a print.I feel like we could trust him though, because if he was so worried about her.
On your roll. Guys. Oi. Oh. ですが、それで、私は。ならば、ですが若、意志は固まりました。Anna never seems to pick a side. She always seems to be waiting for me to tell her which side to pick. Sereno.ですが、考えさせてください。そうですね。He needs to change towards you. He was still worried about you.If he had changed that much, Knights wouldn't have said he was worried about you. Sereno-sama. Hi.では、投票を始めよう。仮面の男がロラン王子だと、それぞれの信念を天秤に。異論はありません。賛同します。So either way, even if they vote the other way. これは譲れません。At the majority. 若のご意見。Oh, I think only one person disagreed with us. That's makes sense. She's his protector. She would disagree. 我らの選んだ道を示せ。Could convince her.That one felt like it wasn't gonna go smooth, but went smoother than the one that I had more confidence in.
道は定められた。 Hello. ロラン王子の正体を明かし、スバローグ殿の信用を得た上で交渉することとする。では、スバローグ殿にロラン様存命の事実を明かそう。ベネディクト、急ぎ会談を申し込んでくれ。かしこまりました。Fight someone next. グリンブルク王子ロランの存命、それは各国の動静をも左右しかねない重大な秘密であった。だがスバローグの信用を得ることが先決と考えたウォルホート家一行は、秘密を共有すべく会談を申し込む。 Really? Stop banging on stuff. わしだけに話したいことがあるそうだが、護衛はつけさせてもらうぞ。スバローグ殿に信用してもらうため、我々の秘事を明かします。ロラン殿下、死んだはずでは。この通り生きている。だが、グスタドルフがいる限り、顔はさらせない。打ち明けた意味をお察しください。わかった。考える時間をくれ。Your guard keeps it, but as much as he probably would. Another archer. Having archers is actually would not be a bad thing to have another one.ボルト様、敵の数が多すぎます。このままではやむを得ん。わしがしんがりを務める。交代せよ。アーチボルト様、なんということだ。私はまだ死ねん。こんなところで死ぬわけにはいかんのだ。繰り返される乱世、再び立ち上がる時が来たようじゃ。Archers are